と、ゆうご、たじゃん、と、バキュンカン、スポーツ、はい、と、ということで、久々の全員の撮影でございます。よいしょい。これが来ると言われてない？さっちゃんの芸名が久々のさっちゃん。ということで今日は7人全員で企画を持っていきたいんですけども、本日の企画は何ですか？20キロぴったり運転したい賞金10万円のドライブ。はい、ということで今日はなんと賞金がある企画をやっていきたいと思います。最高やん。いいですか？無理しない社長の顔。社長の顔無理しない。大丈夫？あ、10万円？はい。じゃあ10万円。まあ、ということで今日は6人、俺を除いて6人でこの企画に挑戦してもらいたいと思います。はい、でチーム3人と3人に分かれてもらって、それぞれのチームでメーターを見ずに20キロぴったり3人ローテーションで運転することができたら賞金10万円。あれ、ね、ぴったりぴったり20点何キロは OK にします。なるほどね。はい、でしかも3人チームが2つあるんで2回挑戦することができます。ああなるほど、はい、チームもうチームです。あ、そういうこと。で、なんで相手かと思ってたわ、ね、ということで早速6人全員で協力して20キロぴったり目指してください。ということで早速やっていきましょう。せーの、あーちょスクワット。ということでじゃあ早速1チーム目に挑戦してもらいたいと思います。はい、1チーム目の挑戦者はカズケンゴサッチャンです。よろしくお願いします。この3人でローテーションでぴったり20キロ、はい、誰か1人が20キロ運転するっていうのは禁止ですから。ああなるほどね。絶対交代ね。そう、絶対交代して3人で20キロっていう。なるほどね。じゃあいきますよ早速。はい、ぴったり20キロドライブチャレンジスタート。実はしてます。え、スゴピってしてないみたいでしょ。ええしてない。安心してください。ウインカしてますよ。楽しい俺が見る。英語バージョンいける？英語バージョンいや、そうだよね。海外で話せるもんね。てか、カズ運転姿かっこいいよね。何何それ。じゃあアドバイスちょうだい。で、一応俺らチームは別で作戦があるから後でやんだけど、そっちチームはなんか作戦とかあって走らしてる。もうだってメーター動いてるわけ。そうだよ。いや、もう何も考えないで運転しないといけないよ。作戦というか、それぞれの分配をしてる役割というか。あ、そうなんだ。距離の役割。うん、俺が8キロ。で、俺が7キロ進んだ。で、さっちゃんここら辺の土地勘がないっていう風に言ってるから、最後の、あの仕上げとして5キロ担当してもらった。なるほどね。一応言っときますけど、事故ったら0円ですからね。それさっき言ったら。作戦変更だよ。なんでだよ。先打ってよ。まあ、事故った場合はそいつに罰金10万円だと思います。マジか。なるほど。難しいな。ちなみになんですけど、今10分ちょいぐらい運転して、皆さんの予想何キロだと思います？今ね、3.5 キロぐらい。俺は3キロだね。3.4。俺 2.5 ぐらいだと思う。俺もね、それぐらい。俺 2.8 ぐらい。俺4キロだと思って。4キロ入りました。まあでも惜しい人いましたね。ってことは数3キロ圏内だよ。3キロね今、うん、大体その辺何キロ圏内。いや俺8キロだよね。あ、待ってこれあるやん。ちなみに言うと現在地は荻窪の逆口ね。荻窪の左です。僕は小田から逃げたとこだ。僕は逃げた普通のプライベートプライベートプライベート。あ、まあ、何の話かと思うね今。あいついじめられてる。いや小田はまだ気づいてなかったから今言ってあげる。で、出会った時の笑顔が忘れらんない。確かに。俺らがさ、コウタを巻いたのよ。荻窪でコウタのこと巻いて、で、コウタがコンビニ入ってったから、あ、もう仕方ねえと思って俺らがコンビニ入ってったのよ。そしたらコウタ俺らから隠れたから。逆に巻かれてたはずのやつが。隠れたから、ね、あれ気づいてなかった、俺が巻いたの逆に。変なやつ。危ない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 。ブルシンも無視してるやつだ。いや結構危なかったよ。コウタが言ってるあの事故ったらなんちゃうって当たりそうだから危ない。お前自慢だよ。危なっ。危なっ。危なっ。企画終了だった。運転手はもう運転に集中しよう。やっぱりはい、前だけ見とく。そう、前だけ見ときます。頭の中で数字計算してると気づくのに引いちゃってた。いや今やっちまった本当に。でも数計算で手使うから危なっ。いやいや、じゃあ足使わなきゃ大丈夫なの。え、今何キロ。手使うな。手使うな。あっち計算で。すみません、あと 500m で行きます。オッケー。
止まれるよ、500m で。いや、ちょっと来すぎたかも、逆に。いや、それは大丈夫だと思う。それは大丈夫だよね。来すぎだとしても別に後が調整できる。あ、そうかそうかそうか。あ、そうか、じゃあ一番手ってそんなやりやすいんだ。まだ行く。待って、P があるコンビニあったよ。まだ行く。いや、絶対そこで止まった、止まる、行く。これ以上は危険か。危険だよ。いや、もう絶対こいてる。やめよ。さっきのコンビニ結構分岐だった。いや、あそこ分岐。10キロぐらい絶対走ってるって。ここかな。はい。いや、ちょっとやっぱ混んでたっていうのもあるから、多分距離的にはあんま進んでないんじゃない。なるほどね、なるほどね。こんぐらいじゃないかな、さすがに。じゃあ一応今のメーターはこちらです。じゃあこれでちょっと運転交代で頼んだ、健吾。オッケー、任せとけ。はい、ということで2番手健吾です。数がちょっと8超えちゃったのかな、少しね。多分8超えてるかも。だからまあ6点何ぐらいな感じで走っていこうかなと思ってます。はい、僕が失敗したとしても後ろにさっちゃんが控えてる。だから、うん、カバーがいるから俺ら。待ってるから。じゃあ走らせていきます。はい、お願いします。これ計算しながらだとちょっと運転があれだね。だからマジで運転に集中しちゃうよ。左、はい、左車で移動。ちょっと待って、こいつ今口滑らせたぞ。マジだ。今900左って言いやがった。でも今何キロ。でも大体1キロがこんなんっていうのをお前そうだね、そうだね。ですから左曲がるところ900だから、みんな、うん、覚えておいて。はい、こちらです。ここは左っつったら今の地点が900m。 あ、いいね。なるほどね。これ参考にしろって。絶対走りすぎじゃない。そしたら俺もその10キロぐらいいってる気がする。あれじゃ数やばいことになってる。え、ちょっとごめん健吾、ごめん。俺11キロ走ってるからめっちゃうめ。俺11キロ走ってたから。だから健吾ほんと5とかでいいや。だからさっちゃんがあとは4キロ走ればいいんだけどな。健吾5でいいよ。はい、健吾さん。はい、ということで残りあと1キロぐらい。まあそうだよ、残り1キロあと900m ぐらいかな。はい、はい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 、はい、はい、お疲れ様でした。健吾は何キロ以上で決まったの。まあ今15キロなのかなって。まあ約4キロ4、5キロ走ったのかなぐらいの感覚ですかね。はいはいはい。まあでもあとはさっちゃんに任せるから。まあまあ、じゃあラストさっちゃんに代わって20キロ目指して頑張ってください。はい、お願いします。頼むよさっちゃん、足引っ張んだよ。お願いします。じゃあラスト3番手さっちゃんの運転お願いします。行ってきます。はい、頼んだよさっちゃん。お願いします。さっちゃん怖くなったら止まっちゃえ。もうどう、もうやばいんじゃない。帰れよ。帰れる。声怖い。え、ちなみにコウタヒントとかくれないの。いや、ないよ。え、じゃあちょっと提案なんだけどさ、コウタこれはどう。健吾が走った走行距離だけ教えてもらえないかな。あ、いいよ。でかっ。うわ、でかっ。健吾が走った走行距離でかっ。ちなみに、うん、4。ボーッ。ジャッジャ、もう止めて。ジャッジャ、もう20キロいってる。めっちゃ怖い怖い怖い。確かに数やりすぎてるな。俺らの2倍以上いってるもん。今聞いた感じ、さっちゃん今何キロ。いいな、だからもうそろそろだと思ってる。あ、本当に。じゃあ19とか18とか。ほらこれ、もう俺らはさっちゃんに任せるから、さっちゃんがここって思ったら止まっちゃう。さっちゃんに任せるよ。そう、それでさっちゃんも好きなとこでいいよ。いや、どうする。いや、さっちゃん揺らぐな。いや、そうよね。自分持って、自分持って。お前、いや、俺はもう止まるわ。オッケー。いや、いい判断、いい判断。ストップだ。いや、俺いい判断だと思うよ。結構いい勝負じゃない。じゃ、いいですか。現在のメーター発表しちゃって。マジ頼む、一発成功。いや、現在の走行距離は18.1 キロでーす。だから言ってよ、さっちゃん何止まってんだよ。すげー、つったんだから。どうすなよ、お前安定してないのかよ。自分勝手に走りやがって。最後みんなの意見聞いたよ。なんで自分だけで行こうとしたんだよ。聞いたよね、俺。10万置いてけ。10万さっちゃんが。ということで一組は失敗ということで。まあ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 。でも惜しいんじゃねえか。惜しかったね。でも俺らのおかげでさ、相場が上がったで。そうね。そう、つかんだ。だからこの番組は任せた。ということでじゃあ二組目に参りましょう。頼んだ、頼んだ、頼んだ。はい、ということで二組目のはるかたやじチームの挑戦です。お願いします。お願いします。俺らは7キロピッタで回して、ターが最後 100m だけ削る、うん、あ、それ通りだから。そしたら 20.99 になるんだ、うん、そう、
じゃあ早速、はい、2チーム目の挑戦に参りたいと思います。それでは20キロチャレンジスタート。あ、ちょっと待って、あ、今で何メートル、何メートル、長これ、ちょっと待って、え、左、嫌な車が走り込んで、これ左、左、左って言えよ、言ってよ、左、言えよ、はい、ここでだいたい1キロです。え、じゃあはるかここ7周しよう。え、あ、すごいよ、うん、待って、タワー、待って、すごい、お前俺の作戦に気づいたか。7周するんだよ。今の1キロって正解とは誰も言ってないけど、誰だよ正解って言ったの。だから誰も言ってないんだよ。騙されたこれ。だってめっちゃいいこと考えた。こっからさ、スタジオ戻ってさ、またここに戻ってきたら20キロなんじゃないの。え、それ40だよ。往復してんだ。そうだよ。ということで結構走らせてきたんですけども、はい、はるかさん現在の様子はどのぐらいなんですか。今ですね、6ぐらいか、はい、6から 6.1 ぐらい、6から 6.1 かなと思ってるから、なんかもういいよ、もうちょっと走らしちゃって。大丈夫、その責任逃れとかじゃなくて。違う、責任は後編が多いから。あ、責任、何、あ、俺も責任負うけど。すごいな、バグってんだぜ。はるかが18いこうか。18大丈夫。え、だから18そのままいっちゃうよ。いっちゃっても全然いい。あと2キロ、2キロ回せればいいでしょ。OK、承知しました。ねえねえ、ちょっと待って、うん、あそこの右の看板見て、マックまで1キロ。うん、マックまで1キロ。なるほどね、はいはいはい、1キロゲットです、これでも。なるほど、1キロ、1キロ、でかい。マックあった。え、意外と一瞬よ。いや、1キロか今の。今ので1キロならバイパス2ぐらいあるわ。はるか今何バイパスぐらいいった。俺3バイパス制覇した今。でもそれはもう大体6バイパスだ。6バイパスってことは6バイパスだ。そしたら2乗すればいいんだ。そう、因数分解した方がいいか。ちょっとその真面目な話から持って聞いてたら。何、ちょっと惑わされるからやめて。ちょっとみんなの予想も聞きたいな。俺前の青缶で10キロで、健吾は11。俺もね、10.5 とか。10.5、はいはいはい。まあでも俺10いかないくらいかな。10いかないくらい。タワー教えない。お前の聞かなくてもできる。俺はね、9だと思うよ。はるかだけ圧倒的に少ない。少ないよ。今9でしょ、はるか。今9だと思うから、18目指しでお願いします。はい、行きましょう。あったー、あ、ちょうど18キロだ。はい、ここです。はい、お待たせ、みんな。はい、なるほどね。はい、まあ、はるかの予想が18キロと。まあ18、うん、そうね、うん、まあ2人目交換して、はい、ぴったり20キロ目指してください。はい、じゃあ2人目俺行っちゃおう。もう任してる。パッチ決めてくるから。お願いします。頼むよ、ヤジ。はい、ということで2番手の運転手ヤジさんです。お願いします。お願いします。まあ正直完璧な作戦がある。まあ、走ったら言うわ。分かりました。頑張れ。でちょっとこれだけいいかな。お前ら10万欲しいか。おー、本気で欲しいか。欲しい。じゃあ俺に任せろ。頼むよ。いけるよ、ヤジならやってくれるよ。レッツゴー。ほら、気をつけてね。気をつけろ。ちょっと、あ、出過ぎちゃったな。あ、そうね、出過ぎちゃった。終了です。イエーイ。いやいや、そりゃそうでしょ。20キロ走ったでしょ。そりゃそれは分かんないけどね。で、3人目に回さなきゃいけないんだから俺は。まあそうか、俺もね。そうだ、じゃあ終了だわ。はい、ということでじゃあ2人目のヤジさん終了です。はい、お疲れ様です。これが仮に足りなくてもそれはもうターンの感覚に任せる。オッケーね。3番手が一番重要だ。サッチはそうだよね。ピットラは、ああ、気をつけた。大丈夫ね。じゃあピットラだったら
前ボロカス言ってやるぞ。三段講師。不思議言ったらダメ。二人はねえよ。じゃあ3番手ターさんに参りましょう。おいしょ。はい、じゃあということで3人目ターさんです。頑張れ、おい、頑張れ、頑張ってるぞ。いや、俺はもうでも今のヤジで完全に掴んだ。あーおー、あ、でも待って、さっきさ2番手の健吾の走行距離教えてもらったじゃん。2番手の俺の走行距離も教えて。一番気になんねえだろ。作れだろ、そんなの。マジいらねえわ。え、俺の一応発表していいですか。はい、メモリー上だとねゼロです。あー難しいなー。ゼロってもう、ね、一気に混乱したわお前の。じゃあ俺の教えてよ。答え全てだよ。今の走行距離の全て。そしたら俺が どうしていいか教えてよ。じゃあいいですか、次ターさん、はい、ラスト、はい、よっしゃ行くぞ。お願いします。レッツゴー。おーい、こっちか。おーようやく、うん、出過ぎちゃったか。あ、戻ってんだ。あ、道間違えた。道間違えた。切り替えてる。あっちから来たもんね。これ大事だからね、切り替えは。あ、そうか。あ、さっきあそこのね、これはちょっと。あそこの、あそこみたいな。はい、終了、到着。到着。いや、でもいい、いい距離感だった。こんなもんだよな。俺らにできることってそれだけだからさ。お、回転が味のだけだから。いいですか、発表しちゃって、はい、3人の走行距離数は21.5 キロです。1.5 キロオーバーです。ちょっと待って、それさ、俺らにちょうだいよ。どうしたら俺らで40キロじゃない、ちょうど。だから合計で見たら 39.6。 うわ、おもろ。でも一番先にあるやつがいた。タ、タが 0.1 キロ進んだ。タ、タのせいでヤジがゼロだった。ヤジゼロだった。止めたよ。いけさせ。いけ。でも待って、もうちょっとこれだけはさ、ちょっと言わしてほしいんだけど、こんなかばうような真似したくないんだけど、正直俺とタってもう仕方なくて。できることの最善をしたまでだ。でやっぱり一番悪いやつっていうのがいて、ほんと犯人探しみたいなのしたくないんだけど、名指しにするわ。もう一番悪いのは、うん、最初のさっちゃん。あの20キロサイクルやで。俺じゃないもんね。前がクリアしてたらこっちまで来なかったか。まあ、そうだったね、惜しかったしね。なんでなん。もういいよ、俺が悪い。いいよ。いいやつだね、お前。いいやつ。いいと出ねえわ。スクワッド、スクワッド、チャンネル登録よろしくねー。